真面目な会議では生まれないくだらない発明ばかりしていた。段ボールで飛行機を作って3分で墜落させたり、意味のないランキングを3時間かけて決めたり、今思えば全部無駄で、だから全部覚えている。 Waste of time, best investment。 青春の賞味期限まだ少し残ってる。効率最適化、生産性優先順位。便利な言葉が増えるほど消えてく遊びがある。遠回り脱線寄り道途中下車